おっしゃです。みんなは断崖絶壁の山の上に豪華客船がズドーンって乗っかってるホテルを見たことあるか？今回来たのはサンクルーズリゾート&ヨット、通称サンクルーズホテル。韓国のカンウォン道カンヌー市にあるチョンドンジンの海岸絶壁に位置する豪華客船をテーマにした陸上リゾートホテル。陸地にいながら豪華クルーズ船に乗っているような非日常体験を提供してくれる。で、2002年にオープンして地域経済の活性化にも大きく貢献したみたいね。長さ165メートル、高さ45メートル、3万トン級の超豪華客船をモチーフにした設計が特徴。韓国が観光業を戦略的に拡大した2000年代初頭に従来の典型的なリゾートホテルでは差別化が難しいという考えから、このようなユニークな話題性のあるテーマ型ホテルを考案したみたいです。特に2000年代前半頃は韓国国内の観光業が国際化し始めて、各地でユニークなホテルやテーマパークが開発されていた。その流れの中で海岸の美しさを最大限に生かすために豪華客船というアイデアが採用されたというわけで、こちら来ました。えげつない山の上にドカンと豪華客船が立ってる、こんなん見たことないやん、こっからここに一泊します。はい、それでは行ってみよう。レディゴー。もうギリギリやった。やばいやばい。もう韓国の特急とかそういうのは全部すぐ満席になる、でこのソウルからカンヌンっていう駅まで行く、ここから2時間ぐらいやねんけど、この特急列車で KTX、 これもう満席やねん。そう、無理やってなったらタッチ席空いてて、あと2分でこっちだ。だからタッチ2時間2時間違う、3000満席でやられたな。どっちか、これ2時間、大阪東京間みたいな感じやな。おせやな。それタクシー、これが本物タチンボや。トイレの前、特等席、いつでもトイレ行ける。ちゃうやろ別に。2時間やったらな余裕やな。まあ余裕ではないけど、まあまだマシって思った方がいいかな。だって乗られへんと思ってたもん。ほんまにやばかった。乗られへんかったらまだ1時間ぐらい。でもそれも見たらチケット満席やで、オンライン上では満席で、立ち席あかんって書いてたけど、窓口で「あ、立ちでも OK やで」聞いてみな分からんな。そうやな、ほんまに。ネットに頼ったらあかんな。そう、窓口のお姉さんが教えてくれた。よかった。それ俺ダッシュであそこ走ってる。だってチケットカウンターで買ってる時あと4分しかなかったんですよ。なんでお姉さんあと4分やのにこの時間の電車進めてんのかって僕不安でしたもん。しかもなんか普通に余裕かもしれない。全然ぐらいの喋り方やった。とりあえず暇やしトイレ行ってくる。どうぞ。トイレの時間だけが座れる。ほんまに。わし、カンヌン着いた。タクシー乗ろう。日本みたいな。めちゃくちゃ。めっちゃやばい。海岸絶壁さ、このことが。これか。すげえ、船や。ほんまや。めっちゃ船やな。着いたー、サンクルーズホテル。うわー、すげえ。見て、おーい。豪華客船が目の前に見える。よっしゃー、ほんならちょっとチェックインしてみようわ。ほい。すごい。すごいな、めっちゃ山の上やもんな。山の上にドーンと立ってんねん。すげえ、何やこれ。すごいな。3万トン級の高級客船、海岸の絶壁に、しかもこのピロのヴィーナスみたいな。ほんまや。全然わからんな、崖の上って。なんか夜動きそうやな。普通に船や。すげえぞ、これはあっかんや。これあれやで、1泊5000円。安っ。やばない？安っ。やばない？めっめっちゃ綺麗。やばすぎ。これは綺麗すぎる。なんか今にも動き出しそうやな。ねえ、港やんこれも。海に向かって。すごい、これだけ見たらな、フェイノリーバーみたいな。全然
ヨーロッパの。めっちゃただの豪華客船乗るみたいな。すごい。だってほらあれ船首の部分。あ、ほんまやほんまや。こっちな。こっちの方が分かりやすいかも。こっちほら。すげえテンション上がるわ。ちょっとね、めっちゃ綺麗な、美しいな。綺麗綺麗。テンション上がるわこれは。ほんま世界では日本にないような、ほんま未知な意味わからんホテルいっぱいあるな。あれな、クレイジーな奇妙な。だいぶぶっ飛んでるやろ。ぶっ飛んでるよ。あ、もうこっから見たらもうこれ海やもん。これこの絵面はもう。海やな。うんこれ池みたいな感じやな。うんすごいなこの景色。うん。ええ匂いすんな。そう、めっちゃいい匂い。すごいなんかフェリーに乗ったみたいなうん。気分になってる。綺麗。うん。超綺麗。映像もプールついてんの。映像、これ一泊5000円はちょっと安すぎる。うん、破格やな。めっちゃええ匂いしてる。ここからなんか橋を渡れるらしい。うん、ここやね。これやな。すごい、これ崖の上に立ってんねん。なあ、ほら、だから下がめちゃめちゃ開けて、ここ高い位置に。あ、ほんまやほんまや。これ今高い山の上からこう横断してるんだな。うんうん、橋がそういうことやな。山と山を。面白い。タイタニックの中に入ったみたいな。じゃあ沈没するやん。大丈夫、地上やから。そうか。ローズ。いや、ちゃうやろ。絶対ちゃうやん。ティナがローズやったら俺はヌードデッサンする。やめてくれよ。ここだけもう偽物やん、じゃあそれ。ここにサンクルーズホテル。違うやん。もう絵画。それ実物じゃないんよ。東京のこのオフィスのうん。ゲートみたい。近代的やな。エレベーターがね、このガラスな感じが。うん。うわすげえ。下に行くんや、ほんで。うん。崖の上に立ってるから今から地上に行くんかな。下に行ったらなんかちょっとかわいい。めっちゃ綺麗な。1326。僕の部屋。2人で。いけるっしょ。この辺でもいけそうやけどな。いけるけどな。全然。人に見られて笑われる。通報されるの。ほんま清潔感あるな。めっちゃ綺麗。掃除が行き届いてるな。でなんか写真とかが飾られてて、多分これこっから見える風景やろな。この辺あ、でそうかそうか。海沿いやもんな。なあ。めっちゃ綺麗に夕日見れんねや。着いたんが夜やったからな。そうやね。ここやわ。これは？いやいや、開けれるって。持ってんねん持ってんねんって。いいっすか、入って。ちょっと待って。何？やばうーわ。い。嘘や。5000円でこれ？マジで言ってる？ありえへんやろ。何あれ？外ついてるの？なんちゅうエッチロな。マンティックや。なんちゅうエッチなお風呂。マジ？ね、本来やったらここにプール。ああ、ほんまや。嘘や。夏場やったらプライベートプールついてんねや。そういうことか。それもう海やん。そっち海よな、これ。朝日か夕日かどっちかわからんけど。だから海岸絶壁に立ってるから、ほらこの海岸の崖に。おお、ほんまや、船ある。ちょっと船。でベッドに来てんねん。すごい。めっちゃ良きやん、これ。やばすぎる、これは。なんで男2人いや、ほんまに間違えてるわ、これは。あと女の子2人いるやろ。いるか、女の子と部屋来るとこ。別でもう2やろ。やっただから、そういうことや。すげえ、これ。それやる？何を？いや、タイタニックしようとすなって。マジすげえわ。テンション上がるわ。テンション上がるな。うん。ちょっと過去一じゃん、コスパ。
これはなキッチンもあるね。ほんまや。キッチン電子レンジ、コーヒーマシンあって、グラスも充実してて、ティファールもあって、大画面、テレビもあって、お色直しすな今。こっちはちゃんとシャワーもあんねや。セパレートでここで分けられてんねんな。まあほぼユニットやけど、壁隔てて普通のシャワーでバスローブもあって、すごいな。イカチーはこれはちょっと、これはグレートですね。あ、じゃあちょっとペットチェックしていいですか。はい、じゃあ行きたいと思います、時計まで外して。右よし左よし行きます。はい、無限の彼方へさあ行くぞ。うわうわーど海に浮かんでる気分これはもう寝てるんじゃない、う浮いてる。最高やん。すごいこの開放感。これはちょっと露骨にテンション上がるわ。おい、やめてくれよ、やめてくれよ、やめてくれよ、ほんまどっちかだけにしてくれよ。うわ危な、ちょっとバッチ当たるわそら危うく大怪我してんだよほんま。じゃあちょっと散策して、ディナーと行こうか。はい、普段やったら夜ご飯、今日はディナーと、ここからビーチです、多分船の外観の全貌を見れるんじゃないかなと。海風が気持ちいいな。ビーチがあって、山あって、山の上にズドーン。えっぐい。すごいな、どうやって建てたんやこれ。なあ、不思議やな断崖絶壁にねえ、船ボン。船普通海に浮いてんのにな。そうやな。山の上にある、めちゃくちゃ不思議な。しかもちょうど月があそこにあってめっちゃ美しいいやね。ほんまにめっちゃ綺麗。あそこに人魚姫の像があって、うわ、波の音聞きながらなんかすぐ帰れる船があるってめっちゃいいな、絶対安全な。そうやな。一人でこことかでぼーっとしたんや、昼間とか。うんちょっと冬場はな結構寒いけどな。そうやな、プールもないしな。ここまで来るのが結構大変やけど。そうやな。ソウル駅から時間乗ってタクシーいただいて30分ぐらいやったからな。ここにコンビニもあるしさ。ほんまや。で建物の中にもコンビニあったから、めっちゃ便利やで。なんでもあるな。でレストランもあって、パン屋もあって、でプールもあって。うわ、人間は恐ろしい生き物やな自分よりもとてつもなく大きいこんな建物を山の上にズドンと建てちゃうわけやからな、日本でも見れない景色やな。これ自体がもう遺産物やで。絶景、人間が作り出した。ライトアップされて海が輝いてるわ。なんかいろんなしんどいこととか悲しいこととかがこの波の音がなんか洗い流してくれそうな、そんな気分にさせるような人だね、この景色で。ここまで頑張ってきて終わったって思えるような、それでも1泊5000円やな。安い。そんなに金かかるけど、そうやな。だから何泊かするんがいいよな。絶対そう。な、これな、ほんま値段さえバレへんかったら、彼女とかにサプライズで連れてきてドーンやってさ、普通にこの辺の海辺歩きながらプロポーズとかしたらもう多分 OK 出るで。イチコロやな。イチコロやで、これ用意したこれ用意したわ、すごいな。どこ入ってもスイートルームや。ほんまに。でな、なんかプールでイチャイチャしてな、風呂でエレベーターが上がっていったのもめっちゃ綺麗な。ほんまや。断崖絶壁に立ってんねん、船が。すごいなこれ。じゃあちょっと館内散策して、ご飯としようか。あれディナーじゃないんいや、あんだけ言ってたのにさっき。じゃあ今のをちょっと編集者さんにカットしてもろうて。いや、もうそこまで全部使うわ。ディナーと行こう。行こう。やっぱ慣れへんな。やってるよ。これやっぱそうなんや。そっちやってるこの人たちも。そうなんや。やらんて。やらんよ。一人でやってくれ。一人でやっててくれ。すごい。試しなりだけ。伏線回収すごすぎて笑ってもうた。ああ、魚ね。魚の刺身とかてんこ盛り海鮮がやっぱ海やからな。あと10万ウォン。まあまあするな。高いな。こ
まあすげえ。でもあるな。なんでもあるわ。いよいよディナーです。はい。え閉まらんな。うん。シェフとすれ違いました。シェフが静かに会釈しまめっちゃ綺麗。うん。貸し切りやん。ちょっと移動で結構エネルギー使ったからそうやねんな。食っていきたいな。行きたい。これどういう意味や。3本頼んだら1本タダですよって。それ4本の値段やねんもん。なるほどなって。全く分からんな。でも英語で書いてあるわ。ハンバーグステーキとかサーモンステーキ、フィッシュほんまやとかパスタ、ピザとか。こっちパスタやな。でこっちはシーフードストゥー、味噌チゲとか焼肉。お、いいや、なんかちょっと入れる頼む。ごっついの来たな。最高や。うっす。しみるな。めっちゃしみるんわ。生き返るな。うわ、これ空腹でずっと移動していきなり飲んだからもう一気に酔うな。もう伝ってるのが分かるわ。な、自分の管が分かるな。こうやって通っていって、最高じゃん。やばすぎるやろ。めちゃくちゃうまそうやん普通に。なあ、この世の全てがこのプレートの中にあるで。ほんまにでちんや、おい、おしゃれか。めちゃくちゃうまそうやないかい。女子がランチで食べるやつやん。ほんまにほんま最高やわ。ほんまに。視聴者さんありがとう。もう視聴者さんに俺おごってもらってると思ってる。そうやな。なあ、あながち間違えてない。見てくれてるから、そう、こういうようなな場所に経費使っていただきます。はい。これそれは何？焼肉うわ、めっのちゃうまそう。スープみたいな。で米と。肉汁ブシャー。あれだ。フラッシュみたいな。幸せやなこれ。しかもな、そんなにな、めっちゃバカ高くないね。だいたい2000円とか3000円とか。まあまあバカ高くはないな。いないにしやな、全然。うまい。うまい。ご飯何杯でもいける。キムチもあってちゃんと。めちゃくちゃ美味しい。ほんまにうまい、冗談抜き。いやもう分かる分かる。結構甘いタイプ。肉の出汁もしっかり効いてて、日本のすき焼きの甘さに近いかも。おお最高やんじゃあ。すき焼き卵なしで、ここに出汁が詰まってて、これ味噌チゲかなこれ。ねえ味噌チゲってなんか初めて聞いた。そう、結構あるで。あるんや。チゲの辛さみたいな全然ない。ないんや。だからどっちかって言ったらこう豚汁とか味噌汁の方が近いかな。そうなんや。そのチゲ風味みたいな。美味しいわ。こうやってそれなって雑炊風にして、もう日本のしきたりやったらこれちょっとなんか貧乏臭いって言われんねんけどな。いや結構好きですけどね、僕猫まんま。めっちゃ好き。うどん入れてもうまいわ絶対。すき焼きやなじゃあほんまに。このうまみをあえてビールで流し込んでリセットする。贅沢やな。こういう旅もいいな。ほんまにジョーブログはオールジャンルやな。いやほんまにほんまにな。下から上までありすぎるわ。こんな贅沢な旅行っていうんかな、させてもらったらちょっと申し訳ないいいかなって。でもたまにはこういうのも上げさせてなあ、頑張ってる分常にガシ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 な過酷なことってなってるな。リフレッシュも必要やん。いろんな旅をしよう。それがいいよ。一番うなずいてる。それがいい。でこれから今年は世界を結構股にかけようと思ってて、世界配信スタートします。っていうのもやっぱジョーブログって今まで10年間やってきてやで、このチャンネル
まあ、日本中心に、まあ、海外もいっぱい行って、うん日本も回り尽くしてんやいろんなトリップスポットを、そうやな。まあ、細く長く持続することってできるわけやねんけど、うんじゃなくて俺もっと上に目指したいねんで、もっと世界のいろんな場所をみんなに伝えたいし俺も感じたいし、海外に向けても配信しようと思ってる、うんうんもう翻訳もつけて吹き替えもつけて海外の人らが見てもあんな場所あんねや世界にはって外国の人らも思ってくれると思うね、うん世界の人らも日本にこんな場所あるんやとか、うんあ韓国にこんな場所あるんやとか、うんその国々以外で、まあ、言うたらこんな場所あるんやっていうのを感じさせれるようなチャンネルになりたいなって、うんで人間って結局感覚って俺共通やと思うから面白いもんは面白いでも言語の壁があるやん、うんでも翻訳機能つけて字幕とかつけたらそうやな俺その壁飛び越えられると思う、うんうんうんじゃあもっと世界中にファンを作れると思ってるから、うんかつそれを俺は日本に持ってきたいの、うんそこで世界のファン視聴者数が増えていって日本の良さも伝えていけるような、だから夏はもうすっごい例えば花火大会みたいな祭りとか日あー本の面白いホテルとかもいっぱいあるし、うん今までそういうことをやってけへんかったから、うんちょっと頭一つ超えようと思って、うんだから俺がこう得意なんてやっぱり世界の旅やと思う、うん旅行やと思うんだよな、いろんなそういう未知の世界を感じて配信するっていうのが得意やから、このチャンネルの強みを生かして世界向けにも、もちろんその日本のみんなも大事にしてそれは今まで通りやっていくんだけど、うんやっぱりこう変化が大事だと思うからもっともっとビッグなチャンネルにしていきたいなと思って、でそれでこうもっとこう日本の魅力も伝えれたらなと、あ日本人のあの YouTuber めっちゃおもろいやんみたいな、で吹き替えとかの精度とかももっと上げていくんねんけどそれはちょっと、勉強中でもしちょっと吹き替えに強いっていう人がおったらな、うん教えてほしいですね。メールでください、まあ、そういった形で世界のいろんな面白いスポット、うんまあ、こういったなんかこう危険は伴わない、んめちゃくちゃ幸福度が高い、うんもう贅沢できるようなスポットから、うんでも面白いやんこの、うんめっちゃなここの作りっていうんかな、うん変わってるやん変わってる変わってユる。ニークやんなこんなんあんねって言いたいですもん僕も。あ、うん面白いよなそういったような試みをこれからやっていこうかなと思ってるから、ちょっとまたみんなこれからもよろしくはい。応援よろしくな。うんあ、ちなごめんパスタ食べていいあ一口食べますうんそれ何パスタ？カルボナーラ。あ、カルボナーラか、なんやろな。でも韓国のカルボナーラのパスタってどんな味すんねやろな、やばい。めっちゃうまい。もう入れた瞬間分かった。どうだった？うんめっちゃうまいわ。そうどううまい？もうだからもうザカルボナーラど真ん中の斜め上来た。あ大丈夫です大丈夫です。ちょうだいよ一口ぐらい。めっちゃうまい。感動を共有してよ。こっちもあげるから。びっくりしたうまい。ね。びっくりしたうほんま。うまい。でも日本のカルボナーラの方がうまい。ほんま？もっとこれクリーミーな感じが好きね。好き嫌いかな。ああはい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 。もっとクリーミーでもっとなんていうのかな、汁多めぐらいでいいよ。ああなるほどね。そっち系ね。べちゃべちゃはいな感じはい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 。あそれはもう好みやな。ちょっとなんかパサッとしてる。うん確かに確かに。めっちゃ好きやわ。すいません、ビール一杯もらっていいですか？日本語やねんってそれ。パイパイ言うて今。結構ボリューミーやあったったな。意外と量あった量あったわ。ごちそうさまでした。ごちそうさまです。もうめちゃくちゃ満腹で身も心も幸せやん。うんでなんか上になんかスカイラウンジみたいなのあるらしいから、ほんまにめちゃくちゃ広くてさ、カラオケもあったし、なんかナイトクラブみたいなのもあるとか、なんかいろんなもんがあるみたいだけど、でも周りきらん。そうですね。ちょっと行ってみよう。上貸し切りやったな。ほんまに最後の最後までやっぱけえへんねんな。やっぱそうなんかな。ちょっと高いんかな。こういった韓国料理って地元の人は別にどこでも食える。あそうかそうかそうか。だからなんかあピザとか宅配のプランみたいなルームサービスあったから、それで利用してる人多そうじゃない、エレベーターでな、あまあいたな確かに。そうエレベーター一緒に乗った人がピザこう持ってたから、いやでも最高やった。広々として開放的。ごちそうさまでした。ごちそうさまです。朝喫茶店あんのこれ。コーヒーショップ。これあほんまやなんかすごいんじゃん。なんか声めっちゃ聞こえる。広いな。だってジムとかプールとかもあって、インフィニティプールある。すごいな。バーやバー。バーか。あ
まあそうですね。まあ YouTuber 事情なんやけど、うん BGM そう著作権な。あれを消す力は持ってないから、あの部屋の中についてた風呂も入りたいし、あれ使いたいな、茶分とね。部屋の中にあんな広々と開放的な風呂あるって、なかなかない。なんや、あのタイプは初めて見たわ。ああ、我が家に帰ってきた。まあ、間違いなく今日の我が家だから。あ、そうやな。風呂も沸かしてうん。なんか勘違いしてまうわ。冬そうなった。なんかいつも俺普通の生活をずっと意識してんねん。うん。例えばどれだけこう YouTube を通して結果が出ていてお金もついてきたりとかするけど、普通の感覚を忘れない。普通の感覚を忘れたらさ、普通の幸せのありがたみみたいな感じになっちゃいそうでさ、でもたまにこういうとこ来たらうわーってこういうの当たり前の人と思うんやろうな。そうやな、こういうとこしか行ったことない人もおるやろうな。言ったらもうこういうホテル暮らししてる人とかしたらこんなん当たり前や、もうこれの凄さみたいな感じやな、たまにこうえげつないご飯食べるからうわーってなる、でも普段なんかファーストフードとか食べててこれもうまーって感じでこの振り幅が俺はなんか結局幸せの行き地って大事やな、そうやな。振り幅があるからどっちもな幸せっていうのを感じるというか、はいコーンナチョと韓国版カッパエビせん、気になる日本人として、ジャパニーズフェイマススナック、とまあ韓国で言ったらマッコリですそうやな。おおいい感じ。このままいっちゃっていい？どういうこと？服は脱いでや。それは無理だけど、このままいっちゃっていい？いいよ。なんか親父とかに怒られそうな感じやん。このままそうやな。かけうぜよってな。なんか知らんけど。それで行くの？あ、それで行くんやったら大丈夫やわ。映せるわ。おおいい感じ？うわー気持ちいい。英雄加減ですか？うわーこれなんや。ほらめっちゃ広いもんな。だってほらもう足伸びんもん。すごっ。で全然横にもう一人入れんな。余裕で寝転べる。うわ気持ちいい。違和感壁天井せやな、お風呂じゃないもんなここ。いや、普通な隔離された電話ボックスぐらいの狭さや、こんな開放的で、しかも露天風呂とかやったら分かるで、この部屋の感じで入ってる違和感、そうやな。これがこの感じやもんな。めっちゃ変やわほんま。すっごい景色やわ。泳げるで、ぐらい広いな。泳げんで、短やわ。それはちょっと無理やったわ、さすがに。それはあっちのプールやわ。泳げるのはあっちのプールやったわ。背泳ぎもだってできん。行くで。わかるよ。うわっ後で拭いてや、もうほんま。後で拭いてや。ちゃんと注意書きでスタッフがちゃんときれいに。いいよ、俺やん。じゃあそれ何秒潜れるかやっていい？いいっすよ。見てください。チャレンジスタート。おわあれ俺今日一人撮影。おい潜水艦の先端のバレた。見えたカメラ見えたか。1時間ぐらい入っとった。いや入ってないけど結構入っとったで。やけどなんか途中で我に返って、何してんねんってなった。ちょっとマッコリいっぱい乾杯しようや。見る？乾杯。
こでベロベロなんてこのまま寝れるわ横ベッドやしな。なあ、ここでいつでもお湯割りできる。いやちゃんと汚ね汚ねお湯割りやな。お湯割りこうやって。最悪のお湯割りやわほんま。でも自分から出たもんが自分に戻るだけや。そうや、悪いだしいっぱい出とるわほんま。あれが悪いだし。汚いほんま。のぼせるぐらいちょっと入って、あそこ開けてパーンと整っていいかいいよいいよ、確かにベッドあったもんな。半身浴とかしたら汗だくなって。よし。行ってくる？ホワイトカードとかで。うわちょや。いやもう見返したら分かるわ今。映ってる絶対、革新的なところが絶対映ってる。見えたもん俺。ほんまに見えたもん。スローモーションでやんで。いやほら言ってるよほら言ってるよ最後。その最後よ。うわ気持ちいい。気持ちいい。ここプールやなほんま。今季節なんかなんかでみたいなね。ちょっと泳いでる風に映して。自分むっついでそれ逆に下からこうちょっとこの辺で切れる。切れるぽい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 わ。消えた。ぽいぽい。すごいすごい。それはちょっと無理やな。それはちょっと無理やわ。ちょっちょっとぽかった。後で見返そう。コスパがいいっていうのが何よりいいよな。そういうの来たら絶対来た方がいいで。めっちゃいいと思うわ。これでね、高かったら普通やもんな。交通費だけやな。言うても特急で1本で2時間で来れるから、ソウル駅からなあ、そっからタクシーいるけどさ、30分ぐらいの。ちながあっちのベッドか。あっちそうか。おい、行くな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 、絶対行くな。やめてくれ。俺にもモラルがあんねん。よかったよかった。大事にしてくれ。最高や。でも一生潜水せんとこ。友達おらんくなる。この気づき。バレた？潜水って友達おらんくなる。そうやで、逃げられんで。昔俺今やから言える若気の至りがあって、高校の時に深夜にやで、ミッドナイト、プール侵入してた学校のプール、泳いでてみんな仲間たちと一緒に学校のプール、なんかそれ青春っぽくていいやん。わかる。ウォーターボーイズみたいな、みんなでブワーって、俺全裸でもちろん水着なんてないから全裸でブワー泳いでシャッて今みたい一緒潜水選手権やろみたいな、俺言い出しっぺがバーって初め俺やるなブワーってやってバーって潜ってて、じゃあなんか頭の遠くの方で、ピーピーみたいな、なんかブザーみたいな聞こえる。頭の遠くのよーくグイとってみたいな、これセコムやん。うわー起きたらめっちゃ大音量でなってる。うわーもうみんな柵の方こうやってよくもう言ってんだよ。でご丁寧に俺の服も全部持ってきて俺全裸やねん。うわー全裸で俺柵ぶわー猿めっちゃおもろい。じゃあ学校の真ん前が大通りやねん。来るわうわー俺全裸でこう爆走して、じゃあみんなが信号待ちしてたからやめろって捕まるで終わってそのままその夜遅くでも空いてる銭湯に行って、うわほんまやばかったわみたいな、それも青春で次の日朝登校行って、じゃあなんか朝礼みたいな全校集会や。昨日学校に侵入者が現れたこの中におるとは思わんけど、不審者がおるかもしれんから気をつけてくださいみたいな、俺らやこうやってやりながら俺らやってなって、でバーって普通に教室帰っていこうと思って教室行ったら担任の先生が「来て」って言って女性の先生、どうせあんたやろバレてるやん。バレてるやん。そうなんでかって言ったら俺セコムの位置を確認するために職員室とかに行って結構聞いてて、学校の安全対策とかのためにセコムとかってあるんですか、どの辺に置いてるんですか、
結構聞いたりして、そこかいくぐるためになるほどね地図書いててセコムのめっちゃおちゃんと戦略的にやっておルパンやな。だからそれを多分もう分かってたやんなるほど。と思って、そういうようなことを思い出してんけど、同じことやってて、同じように俺は誰かに逃げられる気づいた。一生先生やらんこと気づいたな。気づいた。今日という日で大人になったわ。うん。ちょっとマッコリでもっこりしよう。ええって何やねんもっこりで。ああ、はしゃぎすぎた。疲れてるやん。ちょっとのぼせた。暑かったもんな。俺は。もうすっごいわ。ちょっとほんまに富裕層に見えるわ。それ着てそうしとったら。自然とこう肩がないのに肘置き。こういう感じになるな。で、なんか声低くなるいや、それはわざとやん。最初普通やった。声自然と低くなるね。普通やった最初。飛んでるもんマッコリとスナック。切っちゃいますか。カッパエビせん。ジャパニーズですよ。匂いはでも一緒や。一緒やな。Cheers。何やその言い方。Cheers。はい。美味しいね、マッコリ。最高。カッパエビせん。どう？あ、カッパエビせん。まんま。やめられない止まらないカッパエビせん。あ、ほんまや。最高やな。二人には広すぎるな、ここ。贅沢やな。ちょっとなんか半分ぐらいにも切ってほしいもん。なんか貧乏症が発動してる。俺狭い長屋とかの方が好きやからな。YouTube やってるからやっぱそういう小道具みたいなのがあるやん。撮影機材とか。俺んちも置いてたりしてやん。だからもうああいうなマンション住んでるけど、別にそんな広くないで。2L やから俺んち。やけどここちょっと広すぎるな。ほんま。広いな。でもなんかほんまに子供に戻った。いつ前？子供の時って旅行行くめっちゃ楽しかったやん。まあ今も楽しんでるけどさ、うわーってめっちゃテンション上がった。年に1回のくら寿司俺行く時めっちゃ楽しみやったやん。もうその感じやったわ、ほんま。やっぱ好奇心やわ。夢しかないわ。もう夢を俺は原動力にして動いてるから。もう夢がなくなったら俺廃人まではいかんけど、多分日々を楽しむやろうけど、結局でも多分夢が行動力でエンジンでガソリンなんやろうなとほんまに思った。だから言っちゃっていいっすか？何や？今年もっと本気出すから。毎年言うてるけど、今年マジで本気出すから。ベクトルもやっぱ常に変化していかなあかんな。今年はだからマジで世界股にかけるから。じゃあもういいよ、その分かったから今の言葉でその股じゃないやん。世界ほんまにそういうことやろ。またそうやけど世界に向けて配信します。だから今後視聴者さんの中に海外の人らがどんどん増えていく。そしてこれマジでジョーブログってぶっちゃけ1000万再生取ったことないね。今ってもう特に日本ってさ、島国で狭いから、その中でまあ言ったらチャンネルの取り合いやねん。時間の奪い合い合戦なわけね。その中でまあ言ったらジョーブログってオリジナルをずっと追求してて、もちろんこれからもそのファンの人に楽しんでもらうコンテンツだけじゃなくて、もっと世界に向けた配信っていうのもやっぱ、あと結局俺発信者やってて日本の魅力をもっと伝えたいなと思って、でもまず世界を取りに行かなあかんなと思ってるから、海外の人らも巻き込むようなチャンネルの方に一回ちょっとチャレンジしてみたいなと。来月も俺北極マラソン行くね。だから俺最近もう1ヶ月しか練習期間ないけど走り始めたり、でも北極マラソンっていうのもさ、ノースポールマラソンっても世界のみんなが知ってるわけじゃないやん。日本のことも世界のみんなが知ってるわけじゃない。そういうのもピックアップして、あと世界にもこんな場所があるんだぞっていうのを世界の人たちが知らんことをいっぱい発信できる自信があるから、ちょっとそれを通してほんまにパイを大きくしようかな。でそんだけ楽しいコンテンツを提供してずっと発信し続けてたら、チャンネル登録者数はもうおのずと上がると思う。もう登録者だから俺も気にせん。だから世界を取りに行こうと思ってます。それが目標。いいよ。トゥゲザーしようぜ。トゥゲザーやね。今頑張ってくださいって言おうと思ってたけど、先にもう滑走路入ってたの分かってんの。バレてた。言おうとしてるなって。でジョーブログのファンクラブのイベントとかでやった時にさ、言ってくれんねん。その上手な人がさ、こいつを応援してたら何かとんでもない人になるんじゃないか、やっぱりこう夢を自分が持つことって結局みんなにそれを見せて自分だけの夢じゃないねんなって、
すごい感じた。その時聞いた時に俺に託してくれてるんやと思う。だからこんだけ俺は行動力あって、でかつ今いろんな場所に行けるっていう環境におれるわけやからさ、だからこそ俺しかできんこと、俺らしかできんことっていうのを世界をこうやって股に分かったからそれチャレンジしまくったら思ってる、うん今というこの体しかできひんから、何年後かやったらもっと衰えていくかもしれないから、そうやなまあそれはそれでできることを考えるけど、うんなんかダッシュしてるこの日々が大好きなんですよ。みんな大好きやね。みんなのことも大好きやね。ストップって言ってな。ストップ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 、おろろろ、すっごいわ。ギリギリ攻めたな。なんかやっぱな、ほんまに思うんは、苦しくても頑張ってたらなんかそれが心地いいねんな。夢を追ってたら、熱中してたら、なんかそういうことを実感してる。だからどんだけ稼げるかとかじゃなくて、まずは自分が熱中できることを見つけることとか大事なんやな。熱中してたらすごい楽しいねんな。まずはその熱中し続けること、この表現者として、クリエイターとして、YouTuber として、そして人として、なんかそれが自分の生きがいなんやなっていうのをまた改めて何周も回って分かっていってるからさ、心の純度がどんどん高くなっていってるから、これしかないな。で世界行ったらいっぱい遊び場があるから、でも日本に帰るからこそ日本の良さがもっと分かるし、自分だけしか言えないような言葉を使って実体験から来る言葉でみんなに世界の面白さや日本の大切さを伝えたらなと思っております。それではいただきます。はい、どうぞ。マッコリでもっこり。何やねんそれほんま。自分のやつどこに詰まってんの？これ何がそれ？何？自分で言うてかけた。半分ね。溺れかけてたやん今。真剣にマッコリでもっこりって言ってる自分がアホすぎて、もう一人の俺が爆笑してそいつが入ってきて、くそマッコリでもっこり。みんなも使ってな。大やけどすんね。うん。こういうのも海外の人らは分からんからな。注意書きが必要かもしれない。翻訳する。そうやな。おはようございます。おはようございます。グッモーニング。お、すげえめっちゃ響いてる。誰一人おらんねん。うん朝だいたい7時ぐらいやねんけど、うんちょっと早朝に早起きしてここの明るい景色望もうと思って来てんけど、すごいなやっぱ。いかついな。どでかすぎるなこれ。うんもうほらもろにこの横から見ていて崖の上に堂々と3万トン級の船があれだって先端の方とかちょっともうなあ動き出しそうやそうやね、ほんまに今にも動き出しそう。なあ先端見たらすごいな。とんでもない場所に今回泊まってたんやな。ちょっとこれからもいろんな世界の未知の世界みんなに見せていくから、ちょっとチャンネル登録してこれからもジョブル楽しみにしておいてください。じゃあ次の旅に行ってきます。